吉田さん、髪行ってきました。今日行ったところはね、開業以来50年広告一つ出さずにやっているど田舎の小さな理容室散髪屋です。広告なんて一個も出したことないし、当然メディアの取材もありません。ホームページも当然ありませんね。でも半径500メートルぐらいの圏内の、まあ一定1キロぐらいですか、その町内のリピーターで持ってるんですよ。親子孫3代ぐらいのね、リピーターです。50年やってるんですよ。でそれ以外には美容室はあるんですけども、まあできちゃ潰れ、できちゃ潰れみたいな感じで筋金入りですね、そこはね。でその徳谷さんの親父ももう80前後になるんですけどもね、50年前はでも30代だったわけでしょ。で一応ね、お子さんが2人いらっしゃるんですけども、2人とも免許を取ったらしいんです。ちょきちょきの免許は取ったんだけども、やっぱり自分の商売にはしなかったらしいんですよね。まあこういう時代だからやらない方がいいよっていうような感じのアドバイスもしたみたいなんですよ。なんかね、シングルタスクって話があったでしょ。だから一本この道だけでやってると分かることがあるんですよね。この世界ではもうここではダメだみたいなね。もしやるんだったら別の形で新しい時代にやったような感じにしていかなくちゃいけないみたいな。でも親としてね、子供にその新しい形を教えることができない。まあだから、まあやんない方がいいよと。まあ店も継がんでいいよみたいな感じでね。ちなみにその店、一回も改装したことがありませんし、開店当時と同じ椅子を使っていて、同じドライヤーを使っていて、同じシャンプーセットを使っていて、ね、すごい物持ちがいいですね。あれじゃないですかね。そのまんま骨董品というかね、昭和のなんかね、理髪店、そのまんまですよ。この50年の間に、何店舗が潰れたんでしょうね。そして何店舗がオープンしたんでしょうね。理容師を志して夢半ばに果てていった、そんな仲間たちはどのくらいいたんでしょうか。ここの親父さんは、まあ、20代半ばでね、免許取って自分の店を30代で始めて、それ以来それ一本ですよ、ね、たまの月曜日に休んでお盆休暇、手書きのね、誠に勝手ですがお休みします、年末年始も誠に勝手ですがお休みしますみたいな手書きで、で予約を取るでもないし、来る人はずっと一緒、ね、一本気ですね、というようなところでやってきました、うん、だからね、なんかね、その常連さんにはすでにヘアスタイルのことは聞かないんですよ。である意味ね、もうあのなんていうの、固定概念、もうその人が例えば10代の時に決めた髪型を50代になっても60代になってもずっと同じのをね、もうこんにちはって来るじゃないですか。そしたら何も言わずに席について完了するみたいな。だからずーっとね、街中の人が同じヘアスタイルでやってるんじゃないかなと思いますね。なんかね、昔はパンチパーマとかやってたらしいんですけども、最近はパンチパーマのファの字もやらないし、まあ流行ってないですしね、うん。だからね、提供できるヘアスタイルはね、50年前と同じという。刈り上げとスポーツ刈りとなんとかかんとかしかなくって、2ブロックお願いしますって言っても、2ブロックじゃない、単なる刈り上げをやってくれるんだよね、どこが違うんだよみたいな。そんなね、面白いところで行ってきました。でもまあね、黒くなる髪は黒いでしょ。行ってらっしゃい。